今朝の金沢市内のゴミ収集場所です。こういったのがあるんで、ちょっとこうやってこぼれてくるんです。ゴミ袋から飛び出したゴミを収集員がちりとりで拾っていました。この中には今マスクとかはないんですけど、まあ、こういった感じでマスクも飛び出てきたり、ティッシュとかも出てきたりしますので、これまでも感染リスクが指摘されていたゴミ収集業者、手袋を二重につけるなど感染対策は行っていますが、自宅療養者の増加で感染リスクがさらに増すのではないかと不安が広がっています。東京台東区では清掃職員19人が新型コロナに感染し、不燃ごみの収集が休止になるケースも。以前からやっぱり怖いなと思いながらずっとやってきたことなんですけど、まあ、一人一人がルールを守ってもらえれば止まることもないと思うんです。自分らも感染が少なくなると思うので。では感染を広めないゴミの捨て方とは。国や自治体は収集車での破裂を防ぐため、ゴミ袋の空気を抜くことや袋の口をしっかり閉めることを呼びかけています。さらにマスクやティッシュは小さな袋に入れて二重にして捨ててほしいと松村さんは話します。コンビニの袋とかも今有料になって、なかなかそういった袋が少なくなってると思うんですけど、そういったものに入れて出してもらえると助かります。感染拡大を防ぐため、生活になくてはならない仕事を止めないためにも、一人一人の対策が求められています。